さあ皆さんこんにちは、スノーボーダーの青木玲です。今回のこの60秒ハウツーでは、トーサイド側のビッテリー、このお話をしたいなと思います。今シーズン僕このビッテリーターン、ビッテリーこのポジションがしっかりと入れるようになったので、ビッテリー上手くなったなと思うんですけども、このコツとしては、ここターンに入るときにまず手で雪を触りに行こうっていう感じです。なのでこう意識的に上半身かぶせて内倒しに行ってる感じがあります。でお尻一回残っちゃうんですけども、その後ギューって体伸ばすことでお尻も内側に入ってきて、このビッテリーポジションが綺麗に決まるなっていうふうに思っておりました。これお尻が残るのを恐れるとなかなかここで手をつくことができないので、ビッテリーは初め内倒ポジションから入っていって形整えるとすごく決まるターンのポジションだなと思いました。